とバイタル見てたんですけど。中野それ本当？嘘つきだよ。本当です。番長のモノマネをする似てない特有のはっちゃんの声だった。散々言われとるやん。あるある、なくはない、なくはない。もうなんなのか。どうやるんだろう。治った、よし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 、治った。ナイス。ちょっとね、びっくりマークが2人くらいいたから今。2人で湧いた瞬間に、じゃ、初手ボタンなんか何の意味もなさないやん。じゃ、ボタンなんかもう押さなくていい。ボタンなんて押さなくていい。ボタンなんて押す必要がない。ボタンなんか壊れちゃった。壊れちまえ。いつもの視線に君がいて呼吸ができる。僕にとったならそれだけでもう十分なはずなのに。全ちっぽけな僕は繰り返す過ちばかり。どれほど強さを手にしたら何も気づかず済むの。ドルイド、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 通報する。いや、今ハッチャンだよ。ドルイドいないの。え、ハッチャン今ハッチャンだったよ、多分。おら、どうしたの。ドルイド、ドルイド、俺じゃない、俺じゃない、俺じゃない。ドルイドいないの。ドルイド探してくる。番長来て、番長来て、また殺すよ、こいつ。どういうことね、こいつ。またいや、それ番長じゃないから、それドルイドいないの、ドルイド。番長？番長どこから来ました？番長？番長話してくれ。番長来たらいるよ。死ね。番長、よし、番長来いる。あ、戻った戻った。あ、落とした番長。逃げた。かっこいい。恐怖症起きろ。小菅さん落ちた。あ、そもそも。よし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 、ありがとう。いぞいぞ、キンキンに冷えたがる。おお、どっかに下がるぞ。どこなん、まだ食べられた。食べたぞ、番長さん。普通に食べたよ。どうやってんのこれ。ナチュラルな感じで、あのトロがいるじゃねえか。どういうこと。俺の偽物がいたから、キッチン。食べられた人はどうなった。中野さんが、え、おなかに、え、食べたまんま死んだのかな。食べたまんま死んでる、これ。え、じゃあこの中に2つ肉はんのかな、実際は。どうなんだろう、消えた判定なんじゃないか。消えた判定になっちゃってるのか。番長は番長さんが、番長は、番長さんが、中野さんが番長さん食べて、番長さん食べた中野さんが今、はっちゃんさんに消えたんじゃないかな。うん。でも、誰か、あ、番長出てきた。ああ、難しいね。え、あ、中野さんだけど。難しいな。ずーっと、あ、違うか。番長さんも死んで、あ、それで、なるほど。さんが、じゃあ、レポートした方がよかった。あ、やっぱ食ってると一緒に死んでること判定になるんだ。あれ？え、じゃあ今で言ったら番長さんじゃなくて番長さんに変身した誰かですよね、じゃあ。だから多分、はっちゃんさん。え、で、これブリッジも落ちてますよね、普通に。僕ずっとバイタル見てたんですけど。中野？それ本当？嘘つきだよ。本当です。番長のモノマネをする似てない特有のハッちゃんの声だった。散々言われとるやん。死んだろ。死んだだったもんな。え、本当に番長だった時の世界線ってないの。なんでその世界線。番長さん結構ね、最初に死んでる。あ、そうす。で、番長さんは多分、もうなんか多分中野内さんに食われてて、その中野内さんが死んでて、はい、で、たぶんそれがハッちゃん？番長さんもたぶんインポスターなんじゃないですかね、これ。いや、番長さんドルイド、ドルイド、ドルイド。ドルイド引っ張ってた。起こしてくれたぞ。シユニさんは何やられたんでしたっけ、最初。番長って文字の人にやられた。あ、だからそれが番長なのか。いや、ハッチョで、ハッチョ。復活させてたから。ハッチョ、ハッチョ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 。ハッチョ。じゃあ、ハッチョ。俺、番長の声真似ってできないよ。班長、班長。農家？できないよ。農家とだ。農家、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 スキップに入れるの。スキップに入れるんだ、人外。人外？人外はスキップに入れる。あの、最後は振っていない。農家とだ。ですよね。農
かん、もうかん、もうかんですよね。あ、じゃあ、しょぼさん人外やった説あるか。で、終わったろ。全然は。下手だな、カイジ君。下手。下かったよ。誰だ。なんか番長さんの格好でスッと切ってったのは誰だ。それがハッチャ。あ、なるほど。強すぎるな、ドルイド。めちゃくちゃ強い。強すぎる。勝利。オーバーパワーでしょ。かなり強い。チリする意味ないしな、もう。魂で。もうか、魂で。完全アクション。魂でタスクしてるんだよ。注意こけな僕は繰り返す過ちばかり。どれほど強さを手にしたら何も傷つかず済むの。無力でもこの定め。なんかすごい会話聞こえた。生きてゆく。どっかなんかありました。モーフィングなんですけどとかいうくらいかなみたいな。あ、じゃあポンさんじゃないですかね。じゃあポンさんがいいと思いますよ俺。ポンズさんどこにいたかご存知ですか。エレクトリカルに。あ、これ全員か。あ、本当ですか。ちょっと行ってみよう。え、だけピカさんじゃ。まあ、探しましょう。ポンズさん。あ、この二人か。ポンズさん。あ、ポンズさんアーカイブいましたよ。ポンズさんだ。アーカイブ。ポンズさんアーカイブいた。アーカイブ、アーカイブ G。アーカイブか。鳴りやまない容赦ない思い出たちが許してくれそうにもない。目を閉じれば来わ。ポンズさんいなくないですか。どこだろう。ポンズさんいないですね。ポンズさん診察室、診察室いたよ。あ、バイタですか。じゃあバイタ行こう。これを散る雨は忘れた。ポンズさん、ポンズさん、ポンズさんかわいそすぎる。ちょっと今なある、ね、あめちゃくちゃ一生懸命やってたのに、うん、真似できないからいいやっつって。あれ、なんか真似する人間違えたのっっ。あれなんで、あれあれ、なんで俺が傷ついたの。ただ傷ついただけだ、ポンズさん。あれ、なんで、なんで今なんで、あれだけ聞かれてたのに。あれだけ聞かれてたのに。これ本物のポンズさんですよね。あ、これホームさん。え、本物ですけど、なんか、あれなんだろうな、この心のぽっかりした穴。誰に言われたんですか。なんかね、理不尽に捨てられた後みたいな感じの雰囲気を感じるんですけど、なんか捨てられた後。ちょっと誰に言われたんですか。代表的なやつやってくださいって言って、それも意味わかんないんだけど。なんか、そう、なんかキラーパスみたいです、はい。誰に言われたんですか。キラーパスや。いや、なんか、いや、僕に言われたんですよ。ポンズ野郎って名前の人に、ちょっとあの、ポンズ野郎のやってくださいって言って、それモノマネしたいんでって。はい。おかしかったな。まあ、涙拭きましょう。うん。あのここに水ありますから飲みましょう。飲みましょう。あのレモン水とかライム水とかあるから。あ、来た。誰だこれ。誰だこれ。誰だ。誰を選択しますかって今絵図出てますか。ちゃんと。キャラクター選択画面。選択画面に選択画面に並ばなきゃ。本物のシュレさんだこれ。どういう風になります。縦並び。縦並び。縦並び。なんかいい感じにあのサイコロの5みたいに並びます。あ、5みたいな。で、ちゃんと向き合わせて、向き合わせて。左向きどうすか。左向きとか。あんまり期待されるとね。本さんとマイクさん向き逆じゃないですか。どうかな。いや、誰を見てたら逃してもらえるかな。あ、間違えた。間違えて、またポンズさんになっちゃった。間違えた。あ、ポンズさんだ。ポンズさんになっちゃった。ポンズさんだ。あれ、シンさんか、これ。大丈夫か。
ちょっと待って。これじゃないですよ。アドミン見て。似てる。似てるでしょ。似てる似てる。似てる似てる。でも今ちょっと見てきたのに解けちゃった。誰やろうとしたんですか。アドミン見てました。うん。エレクトリカル2、セキュリティ1以上です。全然情報出さねえな。似てるわ。似てる似てる。あ、これでもう名実ともにポンズさんですね。うん。はい。うん、でもちょっとあれこれモフって。モフはあの同じ人にしかないです。一回やったら。あ、永遠に私ポンズさんなの？うん。かわいそう。いやマジか。かわいそう。永遠に。会議挟みます。会議挟みます。会議。あ、いいですか、会議挟んで。はい、すいません、失礼します。どうぞ。うわぁ！どうした？どうしたっすか、パン君。パン君どうした？タイツ、タイツ、どうもしてないっすか？どうもしてない。大丈夫？はい、大丈夫です。はい、どこ集合しますか、次。エンジン。エンジン、オッケーオッケーオッケー。はい、オッケー。なるほどね、挟むと、ね、今のはポンズさんが悪いね。毎回。うん、そうね。かわいそう。負けました。なんで？いや、我慢比べの勝負に負けました。なの僕はアドミンでずっと皆さんの様子を見てて、新札7でどれだけ楽しいことをやってでもコックピットから絶対動かないって戦いしてたんですけど、次エンジン枠ってみんなが言ったタイミングで僕もノコノコエンジンにやってきてしまったんで、あ、こっちか、こっち向きか、大変恐縮です。右向きで、はっちゃんとか番長とかの方が、どうしよう、じゃあまゆこさん、まゆこさん一回ちょっとお手本お願いしていいですか。手本本人に求めるのやばくない？今思ったけど。お手本、お手本？はい、ゲーム実況者兼 VTuber やってます、まゆこでーす。よろしくお願いしまーす。ゲーム実況者兼、ゲーム実況者兼 VTuber やってます、まゆこと申しまーす。しまーす。落ちる感じ。ゲーム実況者兼 VTuber やってます、まゆこでーす。いや、ちょ、無理だなぁ。まゆこさん難しいなぁ。でも多分私この人たちの中で多分誰もできる気がしないな。これシェリフいない感じですか？いますよ。あ、よろしくお願いします。コミ、コミ待ち、押されたくなった。どういう笑いなんこれ。わからない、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 どういう笑いこれ。あのずっとね、終わり方を模索してた。私は終わり方を模索してた。一番近いもの怖いところが来たよ今。怖い、そうセリフだったらさっさと切ってあげてよ、もういないと思ってたから私。なんかやりたそうだったから。しょぼすけさんが、はい、いや、せっかくしゅうねさん起こしたのに人外なんかーいと思ってます。はーい。はーいとか。ドルイドさ、移動しないといけない距離倍ぐらいの方がいいね。40m とかにしてみようかな。本当ありがとうございます。今まで20だったら、ここまでが40かわからん。絶対すぎる。ドルイドさえ守ればもう絶対勝てるからな。わけわからん。ドルイドガチで強いね。わあ、そうかそうか。俺に殺されて俺に起こされた。そうそう。そしてノツさんは霊界でも俺になった。ドルイドの補正するために移動しないといけない。俺が増殖してる。カービィのまま死ぬとその人のままで霊界に行くみたいな。霊界になる。へえ。いやでも議論挟むとね、戻るけどね。うん、すごかったよ。俺めっちゃいたもん。俺霊界めっちゃいた。俺めっちゃいたもん。それパッと見ほらセンタンさんと同じ見た目だから、うん、そうでしょ、できんのね。だからセンタンさんもだし、霊界に俺とノツさんも同じ姿でいるし、ハッチャもモーニングで俺だし、やっぱ霊界の方が面白いじゃないですか、下手したらそれ。やばかったっすよさっき。シェリフです。